ここでお昼ご飯にしたいと思います。焚き火台これ使ってみたいんで、これ使っていきたいと思います。いい感じに焼けてきましたね。いい感じに焼けましたね。うまそうですねこれ。じゃあちょっと食べていきます。うまい。まずいわけがないですよこんなの。次はスープパスタを作っていきたいと思います。カレーゆでパスタと卵スープとウインナーと、あと少しの調味料でやっていきたいと思います。もうそろそろ大丈夫そうなんで卵スープの方入れていきます。卵スープの方2個投入しました。
それでしばらく煮込んでいきます。できました。簡単卵スープパスタですね。それではいただきます。うまい。パスタもよく煮込まれてて美味しいです。これごちそうさまでした。それではちょっと食後の紅茶の準備でもします。それではいただきます。うまい。